いや、誰か一緒にやる人おらんかなと思って。もうその任天堂スイッチ貯めとけや。俺はそこでゲーム人生を復活させろうと思ってるわ。まあ、あ、ヨネとカレちゃんはスイッチは買うんやったっけ。私、自分の金で買わないので中村に買ってもらおうって買うんやったら、うん、でみんなで一緒に予約しに行こうよ。絶対おもろいと思うやろ。それと俺らの世代ってなんかもう大人になったらゲームとかアニメが恥ずかしいと思う世代だから、うん、だから高校になったらポケモンとか買っても誰一人交換する人がいないの。ゴールドを買ったの高校の時にすげえ話題だとか一度も交換せずに終わったから、ね、ものすごく難しくてバリサこれつまんなくねって友達に買えよっつってんのに嫌だよっていうね。寂しすぎる。確かに寂しすぎる。寂しいでしょ。スイッチやりたいな。大人になったらゲームやらないもんっていう雰囲気だもん。ほんまにやらない人はマジやらなくなりますもんね、うん、でももう今はみんな大人とか子供でやってるやん。やってる。あらゆる通り教育の成果です。好きなものは好きっていうちゃんと言えると。そうそうそう、恥ずかしくないか。そうそうそう。だからあれですよね、あの合図読んでたら読んでること言えへんみたいな感じですよね。そうそう、ちょっと違うけどそんな感じよ。なんか高校でなんかゲームの話してると白い目や視線を感じるからね。あとキモみたいな。また悔やい。だからなんか下ネタ扱い。でもほんほんとそうよ、高校でなんかあいつゲームの話してるみたいな。スクールカーストの上位の方は俺を見ていて、そうやろ。マジ高校の時このね、俺を境にねカースト制度が分かれるんだ。俺を受け入れてくれる層と受け入れてくれない層から分かれるんだ。それマジで面白い。悲しすぎる。本当にやめてほしいもん。あの中学校で調子こいて高校で失敗するパターン。ちょっと暗黒期ですね。暗黒期だから。もうあの卒業の見てビビったもん。あの本当にね、あのオーラがね写真から感じ取れるから。見たいもん卒業社長の。うわーと思ったもん自分で。俺こんな見られてたんだって。カメラってすげーみたいな思ったもんね。超見てみたい。中学校の写真と高校の写真をまた見比べてほしい。めちゃくちゃみたいな感じだね。逆バージョン。今の写真と中学の写真の逆みたいな。やりたいな、スイッチ早く。で、ね、でだからそのガム知ってる、あの銀ガムのさ、銀とさこのガムカのさセロハンのベーグスとハワイの知ってる。ガムの包み紙あるでしょ、はいはいはい、でガム側はなんかこう透明なセロハンで銀で包んでる。こう半分にペローッと剥がすとこの銀のやつがこうくっつくのよ。はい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 、そのくっつくので俺、まあ、ゴジラを作ったの作るみたいな。めっちゃリアルな。こうさ時代先取ってるね俺ね。もうね20年前からゴジラをこう左のところにこうとんがってるから、このとんがったのを利用してなんかアートができないかなっていう。まだ SNS がない時代だから、それでゴジラを作ったのよ。まあまあ気持ち悪いやつ。まあ奇跡会社なにこれみたいな。でもこの俺を受け入れてるやつはみんな知ってそのガムをやってる、ほらこれ使えよっつって素材を提供してくれるのよ、俺の友達は。本当やめてほしい。あの銀紙でゴジラのシルエット作ったのね俺。あの口のさこのとんがってるのがさ、この爪とこの牙がいい感じになるんだよっていう。あの犠牲が立つの。じゃあペーであるとこうなるやん。あ、うまく出らんかったから。そういうことか。あ、細かくちぎって配信できるってこと。ちぎれよ、ちぎれ。ガムの銀でちぎれよ。俺絶対今あの SNS インスタ上げたらいいねすごいつくわ。そういうことか。そう。ドン引かれてたら。確かにめっちゃ時代先取ってますよ、ね、今それあれだったら。で学校の机に銀ガムよ。なんかすげえ彫刻とかわーってなってる。はい。
ラーメンの袋で作ったねってなればもう高校生がみたいな確かにので、それを受け入れてくれるか受け入れてないかで層ができちゃう。そう、伊沢キーの主役で、はいはいはい、受け入れてくれそうだから。バリ面白い。銀河に提供してくれたやつ。バリ面白い。とかほらって。ありがとうって。一人で足んないからね。なんか何ヶ月何週間かかけてこう作品が出来上がってくる。俺を境にっていうのめっちゃ面白い。カーストが。そのワードやばすぎます。毎度毎度。面白い。すごいでしょ。だから勉強に打ち込むね。勉強したらすることないから。しかも推薦も取れる。超賢いとこ行ってますもんね。そうそうそう、みんなほらカラオケだ何だ行くわけよ。でも暗黒時代ですからね。そこあれないから。悲しい悲しい。そう。で、この俺を受け入れてくれる層はゲームよ。交換、どんだけ進んだみたいな。バイトと麻雀しかないから。胸が痛い。悲しみやわ。